はい、どうも不明デブです。今回ですけどもロマンス野獣をね、使っていきたいと思います。こちらはねピックアップガチャに、ラインナップされているツムで、ねミッションでねかなり使えます。はい、なので自分スキルレベル5なんですけども、スキル1とか2でもかなり使えますので、ぜひともね持ってる方は活用していただきたいんですけども先月スキチケがもらえるビンゴナンバー30ですね、はい、来ましたけれども、あれでプリンスの積むで770経験値だったかな、はい、っていう、まあ、ミッションがあると思うんですけど、それでもねかなりロマンス野獣がね活躍しますので、本当に優秀です。ミッションではミッション攻略では優秀です。ただスコアコインともにそこまでではあるんですけどもまあタイムボム狙えたりとか、あとはスターボムが狙えたりしますので、はい、そこがね強い点かなと思います。ではねやっていきましょう。これ遊び方のところにスターボムっていうマジカルボムについてっていうことで、このスターボム経験値プラス10ということで11から18チェーンするとね、スターボム出る確率が、はい、上がります。なのでこれをね使うことによって経験値がね稼げます。はい、まあ、そんな感じで、まあ、とりあえずですね自分は54とコインを使ってやって、その後にですねちょっと、フルアイテムでどれぐらい稼げるかっていうのをちょっと検証していきたいなと思っております。はい、で、まあ、今回はね一発撮りでやっていきたいと思います。はい、まあ、ロマンス野獣自体がそこまで強くないので、はい、ジャイロージャイロしくった2300コインしくったさあやっていきましょう。でスキルがね U 字に消してかつ中央消去なんで、はい、これでスターボーム、ほらスターボーム出るでしょ。で両方ともねなんならスターボーム狙えちゃうんでかなりいいんですよほらスターボムしか出ない、むしろむしろスターボムしか出てない。おスコアボムとタイムボムですね。いいですね。こんな感じで、まあ、スキル5だとねまあなかなかこんな感じで消去範囲がちょっと多いんで、スキル5だとスキル1、2だとここまでいかないかもしれないけど、スターボムがね出るはい、数は消してくれると思います。氷のね範囲なんかはね確か変わらないはずなので、これでスターボムでしょ。ほらこれを使うことによってね本当に結構簡単にクリアできますので、またスターボムこれなんですね。またスターボムです。こんな感じでプリンスの770経験値の、はい、何やったっけミッションは、まあ、このロマンス野獣使うとかなり簡単にいけます。でちなみにまあ他にもボム、まあいろんなボムの種類ですね、まあ、スターボムに限らずまあスターボムとか、まあ、タイムボム、まあ、その辺のミッションなんかでもかなり使えますので、ボムミッションもね本当に1つのスキルで 2個出てくれるんで、はい、かなり使えますね。であとはどうだろうな、はいはいはい OK。あとはチェーンのミッションでも一応使えなくはないかなという感じでございます。よし最後使えた、3500枚かちょっと低いねやっぱね。えでもこれ600万しか稼げてないんだ、スコアも下手くそだね。まあそれでもね820経験値ということで、はい、
取れてしまうと、まあフルアイテムであればもっともっといけると思いますけども、まあちょっとやってみましょうか。まあ、こんな感じで強さはないんだけど、まあ、ミッションではかなり活躍します。で今回この経験値のアイテムも使ってなかったんで、はい、まあ、これなし、まあ、これ一回使ってみますか。これ使ったらどんぐらいかやってみましょうか。はい、オッケー。ちょっとやばいよ、ちょっとやばいよ全然うまく使えてないよ。いやー、しかもボムがこれ、ね、下にボムがあると分かれちゃうんですよね。そこがちょっと痛い。おい、はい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 、タイムボム、ちょっとまずいねこれ54の道全然変わらないですね、全然変わらないね、なんなら低いかもしれないね。37秒で、オッケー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 、いやー、これはショック。いやー、これもショック。はい。オーケーオーケーオーケー。さあ、いいですねさっきのスコア超えましたね。そんな変わらんと思ったけど、やっぱ変わりますね。少しは、少しは変わります。タイムボム出んかった。これどんぐらいいってるんかな。1000ぐらいいってるんかな、経験値。コインはね4000枚で800万で、1000万は一応いったけど、ギリ1000いかなかったですね、経験値。はい、まあでもこんな感じで、まあロマンス野獣自体は強くないんですけれども、はい、強いですよ。ミッションでは、経験値ミッションですね。まあ、スターボーム結構出るんで、まあ、その辺もかなり役立ちますし、まあ、先ほど言ったビンゴのナンバー30のね、プリンス積むで経験値の、ミッションですね。あとはボム系、タイムボム、スターボム、スコアボム。スコアボムはね、ちょっとね、あれかもしれんけど、はい。まあ、その辺のね、ボムミッションなんかもかなり使えますので、まあ、ミッションで苦戦している方、ぜひね、使ってみてください。それではね、今回はこれで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価、コメントの方お待ちしております。毎日夜9時からね、ライブしてますので、ぜひ遊びに来てください。それでは、バイ。